根鉄道をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は11時22分発終点時行きです。途中の伊豆長岡には11時42分、大人には11時49分、終点修善寺には11時57分の到着です。発車まで1分少々お待ちください。ただいま伊豆箱根鉄道では年末年始流送の安全と事故防止のため安全総点検を実施しています。安全運転推進のためドア付近の立ち止まりや発車間際の駆け込み乗車は大変危険です。また車内の危険物の持ち込みや子供の線路内の立ち入り、停止等には十分注意してくださいますようお客様のご協力をお願いいたします。ドアが閉まります。ご注意ください。お待たせいたしました。ご乗車ありがとうございます。この電車は伊豆長岡、大須方面、修善寺行きです。次は西の工事です。この時、西の田町までカーブが続き、大きく揺れる場合があります。また、事故防止のため、急停車することがありますので、ご注意ください。お客様にお願いいたします。携帯電話がお届けになると、マナーモードに設定の上、車がご利用ください。また、座席が盗みやすご利用しないように、皆様がご注意をお届けいたしますよう、ただいまよりご協力をお願いします。Thank you for taking East Hakone Line. This train is bound for Zenji. The next stop is Ikebukuro. While on the train, please set your mobile phone to silent mode and refrain from talking on the phone. Thank you. 西町小路です。お出口は右側です。修善寺行きドアが閉まります。ご注意ください。ドアが閉まります。ご注意ください。
田町、西俣町です。お降りの際は足元にご注意ください。行き違いの電車を待ち合わせておりますので、発車までしばらくお待ちください。ドアが閉まります。ご注意ください。三島二日町です。お出口は左側です。ドアが閉まります。ご注意ください。次は台場です。車内
台場です。ドアが閉まります。ご注意ください。この電車は終電行きです。次は伊豆駅や伊豆駅です。Next train is bound for Izumi. The next stop is Izumi Stop.
まります。ご注意ください。この電車は修善寺行きです。次は宮山です。宮山です。ドアが閉まります。ご注意ください。次は伊豆長岡です。伊豆長岡です。
注意ください。持ってる？重たい。これはもう出すものはないんですよ。次は大磯です。ドアが閉まります。ご注意ください。こっちは携帯だな。なんで初めこれやらなかったんですか。違う。これ引き落としできないので、引き落としこれ来るんです。やったんだけどね、ダメだった。それだけはダメです。次は牧野港です。この先、終点修善寺までカーブが続きます。ご注意ください。The next stop is 牧野港。あれがちょうどいい。
降です。お出口は左側です。ドアが閉まります。ご注意ください。そこで見ればよかった。バスの時刻。まあいいよ。そんなに急いでもなあれしない。じゃないか。ご乗車ありがとうございました。次は終点修善寺です。お忘れ物ないようお気をつけください。お忘れ物のないようご注意ください。また、車内マナーにご協力くださいましてありがとうございました。We are now arriving at Shuzenji Terminal. Thank you for taking the Izu Hakone line. あれまでで踊りかな。踊り手のデートとか行きたいぐらい。